こいつ何者なんですか？デンジ君は人間だけど悪魔になることができるんだ。チェンソーの悪魔になれる。ああ、俺チェンソーなれんの。私はマキマ公安のデビルハンターなんだ。君の選択肢は2つ。悪魔として私に殺されるか、人として私に変われるか。仕事行くか。10の悪魔に狙われている。相手の心を理解するのは難しいことだから。